今日はゼブラの旧型のサラサグランドの限定色ダークグレーを購入したので紹介していこうと思います。新型のサラサグランドよりも早くに購入していたんですけれども、なかなか紹介できるタイミングがなくて今に至りました。実際に見てみると結構いい色で、 Amazon では販売されているんですけれども、これから入手困難になると思うので、気になった方は最後まで見ていただけると嬉しいなと思います。限定カラーが Amazon の方で10色登場していたんですけれども、調べても詳しい情報っていうのがあんまり出てこなくて、おそらくこちらは Amazon 限定のカラーなんじゃないかなと思います。こちらはダークグレーなんですけれども、かなりシンプルな見た目となっています。旧型のサラサグランドなのでツヤがありますね。サラサグランドのいいところって、100円で買えるサラサクリップとインクが共通しているっていうところなんですよね。高級感のある軸でカラフルなインクを楽しむことができます。2016年に発売された旧型のサラサグランドは、今年の3月9日にヴィンテージ路線にリニューアルされたことによって、旧型のサラサグランドは生産終了になってしまいました。以前も簡単に比較をしたんですけれども、結構こちらの2色は色が似ているので、もう一度おさらいといった感じで、サラサグランドがどのようにリニューアルされたのか、比較も交えてこちらのペンを紹介していこうと思います。まず見た目の違いとして、メッキの色が変更されたっていうところですね。旧型はシルバーなのに対して新型はゴールドになっています。それから新型は軸が艶消し塗装になっているっていうところですね。それによってかなり落ち着いた重厚感のある質感にリニューアルされたので、個人的にはすごくいい改良がされたんじゃないかなと思っています。ボディの形状はあんまり変わっていないかなと思うんですけれども、唯一変わっているのが口金ですね。このように新型の方が少しだけ太くなっています。これはペン先のガタつきを抑えるための白い樹脂が中に入っているんですけれども、それのせいで太くなっているのだと解釈しています。まとめると、新型になったことによって、金色のロゴ、それから金色のメッキ、それから艶消しの軸になって、さらにガタつきが少なくなりました。その代償として口金が太くなったという違いがありますね。値段はどちらも1000円ですが、同じ値段とは思えないほど高級感が増したなと思います。個人的には新型のサラサグランドの方が総合的に考えて優れていると思いますし、デザインも好きです。もともと旧型のサラサグランドは4色のみの軸のラインナップで、ちょっと寂しかったなといった印象を受けるんですけれども、 Amazon の方で10色も限定色が気づいたら出ていて、その物珍しさから購入しました。2017年の11月に Amazon にある10色の限定色のうち5色が発売されたのは確認できたんですけれども、こちらのダークグレーはおそらくその後に発売されたのだと思います。でもこちらのペンの、購入した後にサラサグランドがすぐに登場したということで、そっち優先になってしまって、なかなか開封できずに2ヶ月ぐらいずっとしまってありました。ツヤありのダークグレーがお好きな方にはすごくいい色かなと思いますが、現行のサラサグランドと比べると結構ガタつきが大きくて気になりはしますね。ガタつきの大きさは結構致命的と言ってもいいかもしれません。旧型はかなりガタつきが大きい部類に入ると思います。新型のサラサグランドは本当にガタつきが抑えられていて、書き心地は圧倒的に新型の方がいいですね。艶消しの塗装がされているので、旧型よりも滑りにくくて持ちやすさも向上されているかなといった感じです。ちょっと口金が太くなってしまったので、ペン先の視界は旧型の方が優れているかなと思うんですけれども、いろんな点を考慮すると新型の方が圧倒的にお勧めできるなと思いました。この色が欲しいという方はお早めに買った方がいいかなと思いますね。ちょっとした発見なんですけれども、似ている新型と旧型を買うことによって、こんな感じでおしゃれなツートンカラーにすることもできるので、そういう楽しみ方もありなんじゃないかなと思います。ゴールドは高級すぎて使いにくいけど、旧型のガタつきは大きすぎるから嫌だっていう方はぜひこれやってみてください。今は生産していないので、在庫切れのカラーとかもたくさんあるんですけれども、今だと1000円ぐらいでこちらのペン購入することができるので、ぜひ見ていってください。限定色は他にも金色だったり、
ボルドーとかダークグリーンなど、いい色がたくさんあります。概要欄に Amazon のリンクを貼っておいたので、ぜひ見ていってください。単体で考えると新型の方が圧倒的にお勧めできるんですけれども、ツートンカラーで楽しんだり、これから希少性が上がっていくということを考えると、買っておく価値があるんじゃないかなと思います。ということで、今日はサラサグランドのおそらく Amazon 限定カラーのダークグレーの開封でした。ご視聴ありがとうございました。